れるこれ。大きいの方、こっち取っていいよ。はい、はい、そのままの食べれますので、はい、ピッて取って食べれます。はい、ありがとうございます。はい、じゃあやりましょう。じゃあおもちゃママに。大丈夫、おもちゃ。大丈夫。はいはい。あ、はい。ここも大丈夫だよ。これもほら。今まだできた。あの奥まで取れますんで、はい、はい、奥まで行ってみてください。はい、じゃあ多分これ時間はどれくらいの時間なんですか？時間は無制限なんで。はい、あ、そうですか。はい。無制限でも大体大体毎1時間そうですよね、があるかぐらいですよね。わ、はい、かりました、空気読んですいません、はい、ありがとうございます。いっぱいになるまで、はい、わ、はい、かりました。吸い取り頑張ってください。はい、すいません。お腹もいっぱい美味しそうだね。でもあとは好きで食べていいっていう感じなんで、食べてみる。はい、どうですか。なんかビタミンがたくさんある、そんな感じする。なんかレモンみたいな、なんか酸っぱさがあって、甘さがあって、いいね。すごいいろんなビタミンが入ってる。どうどうどう、美味しい、食べてみて。どうぞ。おー、いいね。一番グルメな人は OK と言ったから、ね、大丈夫だよ。これもまだできてないけど、うん、大きいわ。あ、マジか。このサイズもすごいね、粒が大きい。一番大きいじゃん、例えば覚えばどこに見たい。すごいわ。ものすごい大きいよ。あ、私はさっきは取ったかな。あ、これこれ。これは。例えばね。いいね。どれどれ。こんだけ。あ、ほんとだ。サイズ超大きいね。すごく大きい。すごく美味しい。食べてみた？いただきます。すごく美味しい。甘い？うん。皮は気にならない？気になるよ。気になるけど大丈夫？うん。美味しいもんな。うまい。いいね。チャンドラ。知らない。こんなにいっぱい種類があるとは思わなかったな。うん。これなんかそれぞれ確かに魅力があるね。酸っぱいのとか、酸っぱい甘いとか、ちょっと香りが独特のやつとかね。うん、それそれ味が全然違うから。面白いな。そう、ただ、吐いて、ただ、例えばブドウ狩りがあって、うん、ただ吐いて好きなの取るだけで終わりですね。うん、でここは本当に一つ一つ味を試して、確かに、そしたらこっちの方が美味しい、じゃあここに取ろうね。そうだよな。そっちの方が何の味かなとか、それ楽しみがある。いいよな、食べてもいい。いいよ。なかなか増えないわね。なんか本当だ本当だ、全部食べちゃうよ。どう？あ、これ酸っぱい。あ、酸っぱいの、うん、あ、じゃあ私の好きなかも。こんなに？これ酸っぱい。じゃあリバティ戻っちゃう、ね。あ、リバティがいい、ね。リバティいいね。このこれ甘い。デザインも可愛いわね。こっちはあるよ、サウザンスプレンダー。お。ああ。ちょっと身が小さい。これはなんか面白いね。身が小さいんだよ、ほら。本当だ、ちっちゃくて。ちっちゃくて。本当だ。あ。食べちゃう。食べてみ。どう？どう？大丈夫。酸っぱくな、酸っぱくなくて美味しい。あ、よかったじゃん。パパ、なんでね、ゆっくり扇風機作ってるの？あ、熱いじゃない？なんだろう。いや、でもね、美味しい。この、普段ならね、潔癖症の、洗ってないフルーツ食べられない僕なんですけど、それでもね、ガンガンいけちゃうっていう、この美味しさが。そう、最近なんかさ、あれじゃない、その立ち位置が変わってきたんじゃない、ブルーベリーもこう、うん、主役になってきたっていうか。そうだ、なんか頑張ってるよね。ねえ、もうちょっと広がればよかったと思います。うん、でもね、今は初めてこのブルーベリー狩りに来て、すごく楽しくてしょうがない。本当だね。うん、まるで自分の子供の頃思い出した。おばあちゃんの中にいて、いつもブルーベリーいっぱいいっぱい毎朝取って食べた。すごく美味しかった。
どう、もうお腹いっぱいになった、まだ結構食べました。じゃあ見てよパパに。どんだけ取った、はいはい、おお、いっぱい取ったね。うん、2人とも頑張ったな。まあすごいでしょ。うん、それ食べながらね、これ取るから食べてるからいっぱいなっても、もうちょっと5分待ったらもうないわ、半分は、ね、そうか、お腹痛くならない程度に、ね、うん、もうちょっと俺暑くて限界来てんだよね空気読めなくて申し訳ないんだけど、じゃあ全部まずいっぱいまで、めっちゃ暑いからさ、いっぱいまで取らないと。そうか、ちょうど待ってもいや、ちょっとガメスさが出てきてるユラさん、いいじゃん、もう十分食べたじゃん、まだ食べんの、うんうん、いろいろ食べてみないと。そうか、もったいないじゃん。いや、もうこれ毎週毎週来たよブルーベリー好きとしては。ブルーベリーシーズンはいつまで？あ、でも7月8月だと思う。あ、じゃあもったいない、もう毎週毎週行くよ。あ、すごい、本当は帽子ちょっと取って、本当だ ね、 ちょっと長くね、今日曇りだったからさ、予報が。そうだね、もう結構暑いから。暑い、あ、そう、行く方はぜひ帽子忘れないでください。日焼け止め塗ったけど結構頭は熱いよね。やばいね、大きいの本当だ。食べてみた、はい、おいしい、どう？うん、すごいおいしい、ありがとう。うん、いいよ。うん、美味しい。できればケースをいっぱいにして行きましょう。もちろんね、全部いっぱいにして。その量でもあなた1日で食べちゃうんじゃない？そう、1日で食べちゃう。マジか、うん、時々フルーツ狩りなんかして楽しむのもいいですよね、夏はね。プールとか海とかもいいんですけど、最高、たくさん取れたな。じゃあ行こうか、そろそろ、うん、な、まだ食べてんのかよもうちょっとそろそろね、うんうん、ゆらさんストップしないと、食べ過ぎ食べ過ぎ、はい、はい、行きましょう、うん、最後の最後までずずしく食べるのやめて、それがめつすぎる、もう時間ですから、うん、おもういいよいいよいいよ、食べ過ぎ食べ過ぎ、もういいでしょすいません、ありがとうございました。楽しかったです。あ、よかった、はい、美味しかった。わあ、今の子供かわいそうね。だって田舎じゃなくての町に住んでる子供はその楽しみがもう知らないね、ゲームばかりして、子供の思い出だね。楽しかったね。